本日はお願いします。お願いします。でまず作品に対しての質問なんですけど、はい、どのようなイメージで作品を作られましたか？まだ今作ってるところです。イメージみたいなのありますか？というのは完成イメージですか？そうです、ね、完成イメージは具体的に言うっていうんですか、完成どのようなイメージっていうのは、ごめんなさい、最初からあれですね。どのようなイメージっていうのは、まあ完成イメージはこう大きな写真に、だいたい横幅5メートル、縦が高さが 2.5 メートルぐらいのなんか写真を、ハイネツカの写真を、駅の写真を置こうと思ってます。で、文章を。そう、その文章が出ます。じゃあ、もう一番作品に対しての質問なんですけど、はいはい、今回このテーマが恋と旅っていうテーマなんですけれども、その恋と旅をどのように絡めてこう考えるんですか？そうですね、難しいですよね、恋愛って特に、まあ、コロナのこともそうですし、まあ、仮にコロナが全くなかったとしてもやっぱり難しいテーマだなと思うし、まあ誰でも自分のことに引き寄せられるテーマでもあるのかなと思いますね。それでは、はい、質問少し変わりますが、はい、今回の展示場所が JR の拝根塚駅なんですけれども、はいはい、その拝根塚駅の印象とかってどうですか？あの駅は使っていたので今は福岡に住んでないんですけど、福岡に住んでる時は最寄りの駅が拝根塚駅だったので、なんか電車に乗るとしたらあそこです。馴染み深い、はい。それではその展示の中の文だったり写真とかは、その思い出が詰まったものとかあるんですか？これがね、今作っているのでどうなるかわからないんですけど、そうなんです。今回すごく難しいのは、今までこの作品、多分ウェブで見たと思うんですけど、大阪で展示をしてたり、同じような様式で写真を撮って上に文字を書いて展示する、その場所に展示するっていう作品自体は作ったことあったんですけど、全部それ実話なんですよね。で今回ハイヌズカということで、その実話を作るのか、それとも全く実話じゃない話を作るのかって、見る人はあんまり関係ないと思うんですけど、僕の中ではちょっと重要なところで、その思い出のようなもの、ハイネズカの思い出のようなものを実話として書くのか、ハイネズカの思い出のようなものを持ってる僕がフィクションを書くのかっていうのは、ちょっとなんか、どっちがいいのかなと。完成が楽しみですね。ほら。ありがとうございます。はい、じゃあ最後に、作品をこう見てくださる客方に一言何かあればお願いします。そうですね。今回多分僕の作品に関しては見に来る、もちろんその楽しんでもらえたらなと思うんですけど、作品を見に来た人というよりは多分普段使いの人がもう圧倒的に多いだろうなと思うんです。まあ大体あの辺に住む人でね、電車を使うとしたらもうハイヌズカの駅なので、そこの普段使いされてる方がをどっちかといえば対象にしてるって言っていいのかな、なんか多分その人らが多く見るだろうなと思うので、普段の、の方々にどのように映るかっていうのがを考えながら作りました。作ってますね。楽しみですっつって。楽しみです。でもあれですよ、立ち止まってこう、そうなんか文字が書かれてるっていう。で本当は多分これが今回は夜のハイヌズカの風景なんですけど、これが昼になったり夜になったり、なんかこう、これがもしも1年ぐらいのスパンでやれるんだったら、そこが変わっていけばもっと面白いのかなと思ったりしました。確かに。なんか大体、
駅の中にある、まあ、文字とかって大体標識か広告かの どっちかじゃないですか。止まれとか一方通行とかっていう、まあ、なんか注意喚起を促すようなものか、なんか商品販売促進的なこれ買ってねって、でそれそのサインでもないし広告でもない、あ、ね、標識でもない広告でもない文字がそこにあるっていう公共の中にあるっていうのはなんか面白いんじゃないのかな。確かに、うん、確かにちょっと違った感じがあるからこそ、うん、いつも通っている人はよりじっくり見てしまいますよね。そう100点かありがとうございました。いいえ、そんなもんでいいですか